俺誰にも言えなかったけど、本当はずっとアメリカに帰りたかった。え？両親が離婚して母さんと二人になって、何もかも変わっちゃって心細くて、でももう大丈夫。日本には東京には蓮がいるもんな。カズマ、あの時俺に話しかけてくれてありがとう。これからもずっと一緒だ。あのさ、